ドリーマーズ。あなたは前世について知りたいと思いますか？知りたい、好奇心というものは身を助けることもあればそうでないこともある。知らない方が幸せだったというようなことがあるかもしれないですよ。運命開花着物でドリーマーズというわけで、いやーというわけでいやーなんか得体の知れないのが得体の知れない、はい、ノリノリで、いいですね、やばいですね、はい、ちょっと打ち合わせがどうなるんだと思いながらやってしまいましたが、ほぼぶっつけですね、ほぼぶっつけですね、さすが王子、うまいじゃないですかどういう感じでいこうかと、もうこれはちょっと私毎回癖になるかもしれない、はい、ぜひこの2人は今後もレギュラー出演していただけると嬉しいかなみたいな、 ありがとうございます。そしてなんか暑いので部屋の中を冷房ガンガンにしていただけると、私たち3人だけがえらく暑苦しい感じで、はい、特にこちら側の黒い2人がめっちゃ暑苦しいですから、ありがとうございます。パレード歩いたこともありますからね、すごいですね。いやもうね、まあ、ちょっとコスプレ大好きなので今度そういう時にはぜひ私も仲間に入れてほしいかなみたいな感じで、ぜひぜひノリノリでお願いします。今もね来る途中に着物でゴスロリとか、ね、着物でそういう何か、スチームパンクとかそういうのもいいかなっていう、はい、いいですね、これですよこれこれ、はい、やばいです、これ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 、どういう機能があるのかとっても気になるんですけれどもね、いいんですよ、持ち主も知らないという、はい、いいんですよ、持ってて楽しければそれでいいみたいな、なんかそんなニュアンス、なんかつまみがいっぱいついてるでしょいいですね、歩いてる時はね常にねつまみをねコロコロ、動かしてるような、なるほどね、それによって何が起きるかは知らない、なんかさ飲み屋に行こうが電車に乗ろうが何だろうが持ってたいみたいな、なんかそういうそうですね、日常使いのアイテムとして一家に一台、そうそうそう、なんかとりあえず左手にはこれみたいな、はい、なんかそういうニュアンスですかね、可愛いでしょ、可愛いですよ、可愛いですよ、はい、ね、スタッフもなんか笑ってます、ね、とか言いながらのけぞってましたけど、またななみさんオープニングでわけのわかんないこと言ってきたみたいな感じですけど、いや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 、素晴らしい、いやでもね、もうだんだんね、あのうちの担当のね、スタッフさんがだんだんなんか私のノリに分かってきてくれたみたいで、はい、いい感じでね、はい、みんな同化してしまえばこういうことは何もありません、同化してる同化してるみたいなね、はい、映ります、はい、そんなニュアンスで50分いきたいと思います、はい、よろしくお願いいたします。さあではまずはいつものように鳥越アズーリの、番組の方から、Twitter X の方ですね、そこにつながっていくところもお話ししていきたいと思います、生放送中の質問はこちらということでね、はい、こちらをポチッとしていただくとそのまま X の方につながっていますので、ぜひ今日もね、このようなおどろおどろしい感じでございますが、はいはい、すごいですよ、内容だってね前世だとかね、ね前世のいろんな記憶をどうするんだとかね、本当意味わかんないね、はい、そんな話になりますので、はい、ぜひ質問その他はね、気軽になんかいただければと思います。素敵なコスプレですよねもうねこれを私もなんか今後ちょっとテーマに入れていこうかな、前回でね、はい、そう来月だってごなんだっけハロウィンだからね、はい、ね、ちょっとハロウィン的な感じでなんかいろいろやりたいかなっていう、はい、そうですね、実は
去年一昨年ぐらいのハロウィンの時期はここに、ね、包丁刺したりトンカチ刺したりハロウィンらしい被り物をいっぱいしてたんですよ。素晴らしい、なのでじゃあ今年もそんな感じでいろいろ被り物しようかなとか思ってますけどね、はい、ぜひなんか頭にノコギリとか刺したい人は10月、ね、2週目のゲストがちょっとキャンセルになったのでもしよかったら誰か来てみたいな感じでございますのでね頭に包丁刺す、そう刺したい人みたいなね、はい、瓶がガーンって刺さってるとかね、なんかいろんなものがありますので、素晴らしい、よくこれで生きてるなっていうそうそうそう、それでにこやかに50分番組やるんですよみたいなね、生きてなくても問題ないですね、はい、問題ないですね、お客様、はい、はい、です、はい、そして、はい、今のが鳥越でしたのでシャチホコアズーリですね、こちらも、相変わらずに同時、はい、同時放送という名古屋も流れてますので、はい、名古屋方面の方もねぜひ何かありましたら、コメントいただけると嬉しいです、はい、そして、協賛の方ですね、番組協賛としてキモノドリーマーズ、昨日はねお休みだったんですけれども今日は通常営業しているということで、まあ今日もね暑いですよね、相変わらずやっぱりね外国人の方とかまだまだ浴衣着たいなっていう方がね、お店いろいろと覗きに来てくださってます、ありがとうございます、カレンダーの方でねスケジュール見ていただいて、今日は2時半からのね問屋さんに行ってたっていう感じですね、はい、なのでこの先、週末はやってます、そして火水とね、お休みになってますので皆さん火水は抜いてまたね、来週も来ていただければと思います、よろしくお願いします、はい、そして、私の運命学カウンセリングの方でございますけれども、こちらはねサイトだけちょっとピャッと出していただければいいかなみたいな、先週にね、新しいワークショップについてのことをいろいろとそうお話しさせていただきました、聖魔を使ったお香作りっていうのをリニューアルしましたし、聖魔を使ったワークショップでいろいろと飾り結びをやりますとか、また聖魔を使ってしっかりとね締め縄のワークショップをやりますみたいな形でちょっと締め縄、聖魔聖魔聖魔っていう風な感じでね、聖魔聖なる魔朝ですね、神様のよりしろという風な形でやってますのでよろしければそちらもねご参加いただけると嬉しいです、それと、なんかこのところななみさん、開運ツアーで遠足しないんですかっていう話がまた来たので、あちょっと遠足もまた考えようかなと思ってますので、近日どっかしら何かしらねちょっと神社仏閣下見に行って秋の遠足っていうのも考えていこうかなと思ってますのでよろしくお願いします、さてではお二人の話ね、はい、深く追求していこうと思いますが、いいですね、もうなんかその感じ、では改めまして本日のゲストです、はい、占い師で漫画家で切り絵師で活動されている書斎の魔女メイヤさんです、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします、さあそして、そのお隣ですがね、宇宙 SF の作家志望&巨大ロボット&、怪獣愛好家の王子です、とりあえずこの場は王子とだけ王子、名乗っておきましょうか、はい、名前はなしみたいな感じで、ね、あるんだけどなんだかわからない、はいはい、謎の王子、謎の王子、はい、ということで、そしてじゃあこの2人は何、はい、とかこの2人はなぜとかなんかいろいろとハテナがねピピピピって浮いてると思うので、はい、そのあたりね、いろいろと今日はお二人を根掘り葉掘り聞いていきたいと掘る掘るみたいな感じでいきたいと思います、で、まずはメイヤさんのね自己紹介を軽くいこうかなということで、はい、ちょっとインスタですかね、はい、そこから、イラストがいろいろあるのでそこにつながってちょっと見ていきたいかなと思います、はい、はい、こちらですね、はい、見えない世界クエストというタイトルで、うん、自分が今まで出会ったいろんな不思議なこと、うん、なんか謎の現象とか、うん、あるいは金縛りその他、うん、いろんなことを自分で体験漫画にしています、うん、はい、あとは、占い師をやってるといろいろあるあるあるとか、うんうんうん、変な経験が満載になってますので、はい、ご興味のある方はぜひ覗いてみてください、はいはい、ちょうど、今から2週間前に、ね、はい、タロット占いと手相占いの太田先生と一緒に出ててちょうど2週間後なのでねそれが今日リリースされてるんですよ、はい
なのでメイヤーさんってどんな体験経験してるのっていうのはぜひ2週間後2週間前にやった、はい、ちょうど今日リリース、私もこの後ね、はい、Facebook とかで、シェアしていこうと思いますが、はい、そちらを見ていただけると怖いあんな話こんな話がね聞けますので、はい、見ていただければと、はい、おなんかいい、いい効果は入ってくるね、はい、よろしくお願いいたします。今日さ、はい、スタジオのさ、あのガラスの向こうにさ若いお兄ちゃんがいてさ、はい、なんか若いお兄ちゃんとかいてさ新人もいるとさ、私なんかウキウキな感じですよね、はい、よろしくねみたいなね、はい、ありがとうございますみたいなね、もうイケメンイケメンお姉ちゃんみたいな、はいはい、お姉ちゃんはいつものね、はい、はい、いつもの安心なお姉ちゃんなんだけどね、はい、かわいくして、はい、さあそんな、はい、メイヤさんとじゃあそこと王子とのつながりで王子の紹介もしてもらいましょうか。はい、はい、王子と呼ばれているのはですね、うんうん、その後で、うんうん、まずは私は、うん、はい、その関係性といえば言っちゃっていいんですか。まあどうでしょう、一応現世的には表向き旦那ということになっております。はいはいはい、はい、もう名コンビだよね、夫婦でアホなことやるのが大好きなので、いいね、はい、もうね、それ基本ですよやっぱり、はい、仕掛け人にうまうまと乗せられて、はいはいはい、こんなところ無茶振りをされても全く抵抗なく乗っかっていくということを常にしています。いいですね、はい、もうだってさ座った状態もさ微動だしないみたいな、もうすでに入ってますから、はい、キャラ入ってますから、微動するとなんか違う感じになりますから、はい、そうですね、いいですそのまんまで、はい、はい、ありがとうございます。重々しく、うん、はい、でなんで王子って言われる、それがですね、はい、謎の言われがございまして、はい、はい、あなたが喋るの、あなたが喋る、はい、はい、私でもいいですよ、はい、はい、かつてせっかくなので、メイヤさんがおっしゃったその見えない世界の、うん、見えない世界が見える先生がいらっしゃいまして、うんうん、その方に私についてこう見ていただいたところ、うんうん、まあ、前世っていうのはいくつもあるんですが、 そのうちの一つに、うん、某スウェーデンあたりのあたりのどこかの国において、うん、王子、王子だったという、過去世があるというお話をいただきまして、なんか王子ってスウェーデンの王子っていうとこう、うん、あの金髪碧眼の白石の美少年というイメージが、うん、はい、あるのです。もうだから私もアニメ大好きなので、もう今ここにね、はい、いますよキャラが、はい、浮かんでます、浮かんでます、はい、はい、皆さん浮かんだと思います、うん、ということで、あまりのギャップに冗談で王子って呼んでたら、周りの友人たちがみんな、うん、面白がってね、王子王子、もうすっかり王子で定着しちゃいました、うん、でなんで王子なのって逆に聞かれるパターンですね、うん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 、はい、ね、まあ、スウェーデンの、はい、はい、スウェーデンのっていうとね、だいたい普段の私を知ってる人に王子っていうと、はい、もうほぼ例外なくプッて吹かれるんですけれどもどういうことですかねこれはね。まあね、前世は前世だし、そうだからさ、やっぱり前世で呼ばれてたのが、はい、やっぱりそうなったってことなんじゃないですか、戻ってきた、うん、はい、リターンズ、だって何の違和感もなく言われる羽目になってしまったってことは、はい、やっぱ言われてたんですよ、はい、そういうことですかね、うんうんうん、あ、久々にこう呼ばれたなって感じですかね。そうそうそう、久々かもしれないけど、久々かもしれないけど、魂的にはえ当たり前じゃんって思ってるかもしれないよね、うん、そうですね、時空とは関係ないですね、時空関係ないからね、人間界の時間と関係なかったりするからね、なんか大人になるまで生きなかったっぽいです、はい、なんで、なんかなんだろう、例えば王位継承のいろんなグログロのあれやこれやっていうのは経験しないまま、なんかお花畑みたいなとこで一生を終えてますっていう話だったよね、はい、それは幸せじゃないですか、実はですね、もっともな感じもするんですよ、うんだね、なんかね、いつまでたっても大概いい年になっても、うん、なんというかね、世間知らずと言いますか金銭感覚があれであったりとか、なんかあの金銭感覚のなさは、うん、あの王子様だった時にあの体が弱かったので、うん、あのあれが欲しいこれが欲しいっていうのみんな進化の人が買ってきてくれちゃうんです。だから自分でお財布をね出さなくてよかったので、うん、今でも数字覚えないんですよ、この特に値段を覚えない、はい、という困ったいい、ね、欲しかったら買うし、いらなかったら買わないみたいな感じだから数字関係ないってことだよね、ないんですよね、うん、お財布ないので、うん、なのに、うん、巨大ロボットの何メートルとか、うん、あとあのウルトラ怪獣のこの怪獣は何メートルで何光年先そういう数字はね覚えるんですよこの人、覚えてるんですよこの人、宇宙恐竜 Z トン、身長60メートル体重3万トン、出身地宇宙のどこか
もうね辞書みたいに出てくるんですよ、ね、でこの前世の時に私はどうも関わっていたらしく、うん、で見てくださった方は私のメンターにあたる方のお一人なんですが、この時は王子は、スウェーデンあたりの小さい王子様で、うん、あのメイヤさんはその時の王子のお気に入りのおもちゃですって言われて、うん、はぁおもちゃですか、はい、なんだそうなんて、じゃあ私何あのつくも神みたいな感じですごいびっくりしたんです。つくも神かと思ったんですが、うんうん、はい、であのそれちょっとインスタで漫画にしたんですけど、うんうんうん、その時は、とりあえずあの彼の希望で、うん、黒猫のぬいぐるみということにしました。なるほど、ね、多分そうじゃないんだろうなとは思うんですけど、うん、どうですかね。黒猫のぬいぐるみが可愛いからあれでいきたいと思うんですけれども、はい、はい、気に入ってくれてありがとうございます、うん、いいと思います。はい、まあ黒猫とか言って実は化け猫だったりとか、ね、はい、うん、あるかもしれない、はい、じゃあその王子 ね、スウェーデンあたりの、コスプレをして実はこれが正体じゃないかっていう写真ちょっとジャンプ見せてもらいましょうか。正体、正体、昔なじみの王子スタイル、そうそうそう、うん、王子スタイル、認めたくないものだな。いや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 、バッチリですよ、はいはい、出るわけね、はい、出るわけ、どうしてもか、はい、違うって違う、すみません、こちらは奈良時代です。違うって一番最初の貴族風ってやつですね、はい、貴族風っていうやつですね。読めないから帰って、いやいやいや、はい、スウェーデンを白タイツ、あ、そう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 、これですね、それらしいんです、はい、いやだな、これだけは恥ずかしいんだよないやでもさ、これさ、結構 数年前顔が若いよね。いや、随分前です。そうなのね、結構10年前ですね。10年前、ね、10何年前ですね、全然前世ぐらいな感じですかね、はい、そんな感じですね、へ15年ぐらい前ですかね、へ、あの小樽の北一ガラスの、ベネチアングラスのなんで、うん、正確にはベネチアンファッションなんですけど、いいじゃん王子やろうよって言って、私が無理やり、白タイツやだよとか言うのを引っ張り込んで、いや私も ね、はい、コスプレ大好きなのでね、もうこのニュアンス大好きですよ、はい、北一ガラスおすすめです、行きたいですねベネチアングラス感おすすめです、はい、いいですね、はい、はい、何王子、これ、ね、これの数時間前に函館のなんだ、公民館でね、ここはね英国紳士淑女の格好だったんですよ。そこはねかっこよくてよ言われながら良かったんですけれども、うん、こっちはねこの白タイツが何とも恥ずかしい。いやな。めったに多分ね今の日本人男性でね死ぬまでにこの白タイツ履く人いないよね。少ないと思うね。はい、なかなかね。いやでも多分本人がいやーって言わなければ誰も白タイツには目がいかないと思う。言うから注目を浴びるんです。そうそうそう。先ほどの男の足見ない。そう見ない見ない、ね。なるほど。普通は赤いバラ、じゃあそれ以外の貴族風写真もいろいろあるということで、はい、ぜひそっとそちらもね順番に見させて、はい、妙なもんがいっぱい、うん、はい、もう妙なもん大好物ですからね、はい、それいいですよ、先生とご一緒したしたいですね、ぜひぜひ、はい、うん、洋風洋風とかも私もしてみたいなとか思うし、はい、うん、いいですよ、はい、はい、そしてこれになったわけですね、奈良時代、飛鳥時代で、はい、はい、はい、じゃあ次いってみましょうかね、あ、これもいいですね。これはね、イタリアの大航海時代って感じでしょうかね。なんか商人というか船主の、うんうんうん、貴族、はい、とその貴族っていうよりもなんか商人だ、商人でしょうかね。ね、ちょっと時代が変わるとやっぱりね衣装の雰囲気とか違ってきますもんね。そうですね。ちなみにこれ白タイツは気にならなかったですか？はい、この時は上の方が上の方のこの感じがこう濃かったんで、白タイツはむしろあまり気にならなかったですね。なるほどね。はい、思わず突っ込んでしまいました。大丈夫です、大丈夫です、はい、じゃあ次行ってみましょうかね、はい、これですね、あのこれがそう、函館の英国紳士、これは気に入った、なるほどなるほど、あ、こっちもだって近年な感じじゃんね。そうですね、やっぱタイツ履かないところがね。そうですね、はい、やっぱ帽子いいね、男の人山田かも ね、いいよね、いい感じですね、はい、はい、これでね、あのベランダから姿を現したらあのバスのバスツアーの人たちが指さしてああいうのもできるんだよって盛り上がってました、ね、なるなるなる、はい、で次いきますかね、あ、これまた飛びますね、静か御前と弁慶ですね、これ、ね、なるほどね、私日舞やってたので、おお、これも来たかと思いますけどね、はい、はい、地元のお祭りの、はい、そうなんですね、岩槻の人形祭りという、はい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 、
私もね、品川祭りっていうのがやっぱりね江戸時代の時代小祭りみたいな感じで行列やるんですよ、はい、あそこをもう1年2年ぐらい続けてね参加したけど、はい、いいですよねコスプレね楽しいですよね、はい、きっちり着せつけていただけるのでズラまでしっかりかぶってみたいな感じで、はい、これ王子裸足は気にならなかったんですか全く気にならないです弁慶は白タイツよりね弁慶は裸足な い, やとないとダメです、ね、そこはワイルドに、はいはい、弁慶に見えなきゃダメですからそうですよ ね,、はい、ですねいいですね、はいやっぱ白タイツが嫌だったんですね、はい、そうです白タイツ裸足はいいけど裸足はいいけどね、はい、ありがとうございますじゃあ次行ってみましょう、はい、おこれまたかっこいいこれはですね一次大戦くらいでしょうかね、うん、なんかフランス陸軍の士官の軍服だそうです、うん、王子が着てるのがで一応だからまあ士官とその妻みたいな設定でちょっとなるほどさせていただきました時代的に、ね、どうなのかっていうとちょっとあれですけどね、うんまあ、細かいことはとりあえず、はいはい、写真館の店主がノリノリで、はいこれなんかどうですかと、はい、ねえそりゃさきっとさお客さんもノリのいい人とノリの悪い人と見分けるからさ そうするとおすすめする衣装とかがね違ってくるよ ね, ねこれだってさメイヤさんのもさドレス重たそう、うん、結構な重量感、ねはい、重たそういいですね12人とどっちが重い12人の方が重いですねそりゃそうだね12人足震えますからねマジで枚数的があってね、うん、じゃあ鎧とどっち鎧はでも意外とね体にぴったりだからね、うん、あの18キロあっても案外気にならないです実は鎧兜着たこともございますすごいですね、はいはい、今度じゃそんな写真もぜひ拝見したいと思います、はいはい、で、はい、以上ここまでかなありがとうございます、はい、じゃあそんなね2人のコスプレの写真を見せていただきましたが、はい、そんな2人ですが実は前世とかね前前世とかね、はい、前前前前前とかね懲りずになんかいろいろなんかいろいろとつながりがあったということで、はい、そんな過去世のお話をね伺ってみますかねはい、はい、じゃあシュメールの写真出しちゃった方がいいのかなはいお願いします、はい、じゃあシュメール時代の写真を出していただいて、はいね、この絵ね、はい、投資家の人有名ですもんね、はい、使っていいなんてありがたいですね、はい、なんか一応セッション画は自由にお使いくださいということで出させていただいてるんですが、名前は出さない、はい、あ大丈夫なの氷室真美先生、うん、有名な方なので、うん、有名ですよ、はい、なんで毎年癒しフェアにも出てて、うん、そうですよね、私もご一緒させていただいてます、うん、はい、うん、なんか過去世もしくは前世、うん、あるいは、守護霊とかいろいろ見たあとオーラの状態を書いてくださるっていうので、うん、面白そうなんで行ってきました、うん、でその時に王子との関係性をちょっとね聞いてみたんですね、うん、なんかあるんじゃないかなと思いまして、うんうんうん、でその時に出てきた最古の関係が、うん、このシュメールの貴族の夫妻ということで、でなんかですね不思議なことに結構前世とか過去世の方っていろんな経験をするために、うん、性別が逆転とかね、はいはいはい、あるいはご兄弟だった方が親子とかいろいろ関係性変わること多いんですが、うんうん、うちはあまり変わってないのでちょっと珍しいケースだっていうふうに、女性は女性だし、はい、そうですね、うん、でこの時はなんか貴族だったんですけれども、うん、戦に負けて、うん、多分捕虜になり、その後で敵軍の、まあ、貴族なんで一応教養があって読み書きができたみたいなんですね、うんうん、でそれで敵軍の、まあ偉い人の、お子さんの子守に取り立てられた。で子守っていうとね大抵ね女性の側だろうなと思うと思うんですが、実はですね、うん、教育係兼子守として採用されるの彼の方なんですよ。教育係ってやれちゃったよ俺どうしようできるかどうか分かんないよってね、またオロオロしてるところでダメ大丈夫だよあなたならできるからって言ってこう焚きつけて、うん、そうはい仕掛け人なんか執事みたいな感じでね、はい、なんかね、うん、なんで、あなたなら大丈夫だからって言って教育係兼家庭教師って感じでしょ、ね、ああなるほどね、うん、そうそううん、うん、でなんかさとりあえず晩年は割といい暮らししてたみたいです。なるほどなるほど、ね、頑張ってくれたねありがとうね、根性もよろしくはいよろしくお願いします、はい、じゃあそのシュメールのそんな記憶がありの、はい、そっからまたね、はい、時代がこう経て、はい、次の写真いきますかね、はい、トライ系の出雲族、はいうん、トライはいじゃんよしなんだろうね、はい
この時は、珍しく男性同士だったようで、私なんかすごい、要は大陸から日本、古代日本に渡ってきて、うん、でなんか銅剣を振りかざして、俺はこの荒れ地が気に入ったぞって吠えてるそうです。なんかもう酒飲み、ちなみにどっちがどっちとかは、銅剣握ってんのが多分私でしょうね、うん、真ん中の方、はいはい、その真ん中ってか左向かって左側ですかね、うんうん、主人公っぽい方が、はいはい、で横にいるのがその当時、いとこだ、いとこで親友だった彼の前世だそうなんですね。で多分この時もおそらく実際に剣振りかざして突撃していくのは私の方で、うん、彼は後ろの方でそれを見ながらバックアップしてくれたり頭使ってくれたり ね、うんうん、ね、参謀って感じですね。あ、なるほどね、はい、そんな感じでなんか今につながる感じがありますね。はい、はい、ありがとうございます。マッチョな男ばっかり、はい、じゃあ次、平安に、平安時代になって、はい、庶民の夫婦なんですね。そうなんです、はい、あんまりこうね、どっちかっていうと貧しい、うん、つましい生活みたいな感じだったそうで、うん、はい、衣装とか見ていただくと分かると思うんですけど、多分農民か漁師とかそういうね、本当に庶民的な生活を、うん、でやっぱこの時もいとこ同士だったんだけど、この当時は大体同じ集落とかでね、ほとんど動きませんから、それでもともと仲が良かったんでそのまま結婚して、うん、ただこの時に子供が3人いたんだけれども、うん、平安時代って結構ね、疫病がね流行って人が割とゴロゴロ死んでるんですよね。でその時に子供を3人とも亡くしてしまって、あれあれ、はい、なんでそれ、ただそのせいで仲は良かったんですけど、多分ちょっと晩年寂しかったのかなと、うん、うそうだね。でまあ根性でうち子供いないんですけど、うんうんうん、なんかね関係、うん、あるよね、うん、きっとね、結局、うん、子供はちょっとしばらくいいやっていう感じに、うんうん、あとなんか子供っていう話をした時に、うん、だってどうせいなくなっちゃうんでしょっていきなり思ったことがあるんですよなるほど、だから自分が別にね、そんなすごい子供欲しいとか思ってるわけじゃないのに、なんだろうこの言葉で、なんで私泣きたくなってるんだろうって思ったら、多分この時にやっぱ子供を亡くしてすごい悲しかったんですよね、うんうんうん、そりゃそうだ、はい、だからそれが多分残ってたんだなっていうのが、もう十年経ってから分かったという、うん、はい、うんうん、そんなことも、まあ、DNA というかさ、はい、血骨ですね、そのあたりに残ってるからさ、はい、それがなんか記憶として何かあるとプンってこう蘇ってくるっていうかな、はい、うん、それがねある種のカルマというかね、そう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 、そういうなんか因縁とかそういうものとして、因縁ですよ、多分この時期にポンと解消されるためにポッと出てきたのかなという感じ、うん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 、そうですね、はい、それでああそうだったのかってなると消滅するからね、はいはい、ほんとストンって腑に落ちたらね、うん、なくなるんですよね、不思議と、はい、面白いです ね、はい、この次か次の次ぐらいで子供を救うか、そうですね、今度は子育てミッション一緒にやろうぜって言ってるんですけど、あ、そうだね、はい、次ね、はい、来世、来世、再来世みたいなね、はい、じゃあ次がチベットに行きますかね、はいはい、まあ何回も何回もよく一緒に会ってますよね、本当ですよね、はい、これなんだろうって、ね、なんか居心地はいいですね、懲りもせず、はい、本当にだって会わない時は全然会わないでしょうし、そうですね、それなんかやっぱソウルメイドみたいな感じですよね、うん、そこがね、はい、なんかある方によると、うん、ツインソウルですっていう、うん、そうでしょうね、はい、うん、なんか効率よく、あ、これチベット時代の前世だそうです、うん、はいはい、うん、はい、でこの時は、うん、ちょっとぎょっとなさる方いらっしゃるかもしれませんが、うん、兄弟で結婚してたそうなんですね、そうなんですね、で昔は結構移動の足とか限られてますし、うんうんうん、あとね人口がやっぱり少ないので、うん、ちょうどいい範囲に年頃の男女がいない、うん、だけど人が増えないと、うん、働き手がやっぱり足りなくなってしまって、うん、もう人口が減るっていうのも死活問題でしたの で、うん、そうですよ、なんかそういうことだったみたいです、うん、今の日本って困りますよね、はい、本当ですね、どうするんだろうと思います、ね、私今実は妹が一人いるんですけど、うん、まあ、結構喧嘩した時に妹がなんかお姉ちゃんみたいなんじゃなくてもっと女らしいお姉さんが欲しかったって言われた時に、私はなんか冗談じゃない、私だってあんたみたいな可愛くない妹じゃなくて優しいお兄ちゃんが欲しかったって言ったことがあったんですよ、だからなんでそうなのかなって思った時に、あ、チベとかってこれ見た時にやっぱり思いまして、はい、なんかだからお兄ちゃんの時も優しかったんだろうなと思います、うん、なるほどね、はい、妹ごめんよって、なるほどね、妹の売り言葉に買い言葉、はい、まあね、そうなんだよね、まあ、兄弟あるあるですよ ね、 兄弟だからね、兄弟親子の中でね、ドラ猫の喧嘩ですから、はい、そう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 、何よ、ありがとう、はい、そんな感じでした、はい、
はい、まあじゃあそんなね、今までに共通する過去性、はい、まあね、魂は何回も何回も生まれ変わり死に変わりしてる中で、はい、メイヤさんと王子に関してはもう1回、はい、2回3回4回がね、この氷室さんの投資画において明確にね、はい、出てきたということですが、はい、その他にもね、いろいろちょっと補足の写真があるということなので、はい、ちょっと順番にチャッチャッチャーと見ていきましょうかね。はい、はい、じゃん、出た。これ多分ね、平安時代の時に庶民だったので、うん、こんな綺麗な服って着てないんですよね、うんうんうん、あと私単独で平安時代にお姫様だった時代があって、うん、めっちゃ性格の悪いお姫様だったようなんでこれはまた後に何かチャンスがありましたらそうですね、なのでその話なんか面白そうだけど長そうだなみたいな、ね、面白いんですね。もうね、業に満ちていてグログロです。で、あの王子と多分2人で、うん、あんな綺麗なベビー着たいなみたいな感じで見てた時期があったのかなと思うので、うんうんうん、それの解消ですかね。そうです ね、 ね、気が済んだ、はい、まだまだまだ足りない、いくらでもってまだ、はい、で次の写真は、ね、はい、こちらも衣装替えして、はい、この時はそれよりもちょっとまた違う衣装で、うん、はい、多分ね、なんかしつこく残って軽い感じ、こっちが、うん、こっちの方がね、衣装自体の格は高いです。そうね、うん、高い、そうなんです、うんうん、あの重ねの枚数が多いのと、うん、そうね、あと仮絹と脳死なので、うん、あの男性の方の、あの衣装、うん、お衣装がすごい格が高いです、うんうんうん、はい、次行きましょうかね、はい、あら、これもちょっとね、これモノクロにして遊んでみました、うんうんうん、はい、なんか、はい、横笛吹いて、はい、はい、ありがとうございます、はい、次行きますか、はい、はい、あ、これもまあ似たような、うん、はい、さっきと色、ね、さっきの同じ向きが違う感じですかね、はい、うん、いいね、やっぱりね、夫婦でこうやっていろんなことをやって遊べるっていいですよね。乗ってくれるんでね、そうですよね、本当ですよね、着せてくれるところが京都の、うん、うん、あのそういうところ、うん、時代衣装のところでないとね、専門のところできちんと着付けしてくれるわけです、はい、うん、大変なんですよ。私もね、着物やってる時にやっぱりうちの旦那さんの知り合いで、はい、こういう古代の衣装をやって、十二人とか何かのね、一通りなんか、うん、私たち10人ぐらいで、はい、でやっぱり着せてもらったんだけども、いや、もうそのね、やり方見てるけど、大学の、生徒たちが着せてくれるんだけども、はい、1枚着て2枚着て3枚着てこれ、はい、いや大学生の人たちだってこれをね勉強するのも大変だなみたいな。そうですね、うん、でコツがあったりとかするじゃないですか、はい、締めるのにも ね、 ね、はい、あれね、あの帯1本ですからね、あの十何枚ね、そうです、そうです、はい、はい、ありがとうございます、はい、続きまだありましたっけ、はい、じゃない、終わりで、はい、ですかね、そうですかね、はい、はい、じゃあそんなこんなでいろいろと見ていただきましたが、はい、じゃあそんな前世が分かったところで、はい、その後の展開、ね、はい、どうなんだっていうところですかね、はいはい、そうですね、うん、そもそもあの前世ってあるのっていう人いっぱいいらっしゃると思います。そう、覚えてないしね、はい、そうなんですよね、あの生まれてくる時に一旦全部魂の記憶リセットされてしまうので、うん、だからあのただあの人によって転生回数多いとか、うんうん、あの少ないはあるみたいです、うんうんうん、であの別にね、これはもう信じたくない人は別にあの話半分に面白ければいいやぐらいで聞いていただければいいと思いますが、うん、あの前世なんて知ったってあの意味がないから、あのむしろ根性を大事にしなくなるから前世なんか知らなくてもいいっていう方おっしゃるんですけど、うん、いらっしゃるんですけど時々、うん、でそれはそれでいいと思います、うん、あのある程度こう根性の今 の、 あの課題にご自分で取り組めてるっていうことなのでそれは問題ないと思います、うん、ただあの自分の中にあるなんかこう訳が分からずなんかこれが気になってしょうがない、うんうんうん、あるいはあのなぜ私はこれが怖いんだろう、うんうんうん、あのだから私あの子供を産むっていうことに関してすっごい怖かったんですよ、うんうん、でこれあのさっき の、 その王子と の、 あの前世で子供さんにせっかく頑張って命がけで産んだのに、うん、亡くすっていう悲しい思いの他に、うん、もう一つ王子と関係のない過去世が関わっていて、その時はものすごく子沢山で駆け落ちカップルだったので、うん、あの助けてもらえずものすごい貧しい生活を続けた挙句、ね、うん、最後に生まれた体の弱い子供のことをものすごい心配しながら亡くなってるっていう前世があるそうなんですね、うんうん、でその時に亡くなる直前に、うん、確かに好きな人とは一緒になったけれども、うん、
なんか自分のこと何にもできなかったなっていう感じで亡くなってるそうなんですよ、うん、だから根性はなんか好きなことするために生まれてきたんだねってやっぱり見える方に言われまして、おかげさまで好きなことをやっております。そうなんだよね。だからさ、生まれ変わり死に変わりの中でさ、ああだったからああはなりたくないっていうのもあるし、ああだったからまたそれやんなきゃもあるだろうし、はい、ああだったからそれをクリアして、で、まあ、それが良かったで消化するなりって、なんかやり方全然違ってくるから、はいね、でそれがなんか記憶の中、骨の中なり記憶の中なり魂の中なりの中 でそれをどう持ってきて、で今世どうするかみたいな感じだから、またその今世のお父さんお母さんとかさ、そういうののつながりの中でそれを持ってきたからってできるかどうか別だしね。そうです ね、はい、そこら辺が本当に何たんだろう、障害物レースというかさ、本当そう、運勢とか運命とかって本当障害物レースだなってなんか思うんですよね、はい、そうですよね。大体見てると、うん、この人の前世はこうって言われるでしょ、うん、その前世とやらが役に立ってるっていうケースが ケースはほとんど見ない。大体重荷のままになっている、うん、だからだからそれ因果ってなるとそういうふうに出やすいんですよ。でも、うんうん、良くなってることも出てるはずなのに、はい、本人がそれに分かってないから、うん、いい原因についてあんまりフォーカスしないんだよね、うん、で嫌なことの方が目につくから、うん、嫌なことにフォーカスするから、はい、だから因縁イコール悪いみたいな。そう、ね、いいことってな目に入らない、うん、そう入りづらい。お母さんの美味しい料理は気にしない、うん、美味しくないと文句言う。そうそうそう、うまい。それですよ、それ、うん、美味しくない時だけなるみたいな感じでさ、何時のはって言われちゃうんで、お母さん浮かばれない。そんな美味しいの褒めまして、うん、私はよろしいね、幸せだよねお母さんね、はい、はい、じゃあなんかまたプラスコスプレの写真がちょっとなんかあったということで、はい、いろいろも至るところ、そうそうそう、これね、あの鎧兜ですね、はい、これあの観光客向けなので割とこう軽めに整えてあります。これ、うん、津軽の、あの津軽城。おお、はい。面白かったよね。面白かったね。王子が赤で、はい、ね、赤で、うん、あの赤の方が黒、はい。そうなんです。大体ね、色的にもね、でも逆になることもありますけど、黒の方が少しね、小ぶりの鎧だったんですよ。ああ、なるほどね、そういうことなんですね。はい、なんであくまでもサイズ的な問題です。別に武田と上杉ではない。ない。はい。はい、じゃあ次行きます。はい。はい、はい、じゃん、はい、これ何、王子まるで人間じゃなくなっちゃったんだけど、この時ね月が出てましたから、はい、狼男のポチがあの勝手にね変身しちゃうんで、なんか鎖つながってるしみたいな感じ、はい、もう前で変身するのとあれほど言われていたそうなんです。もう勝手にこの子どっかに走ってっちゃうし困るんですよ。もうね、満月だと抑えが効かないので私はお仕事だから変身しちゃダメって言ってるのに変身しちゃうんですね。なかなかさ、はい、あのどうよスタッフスタジオの中で遠吠えした人ってなかなかいないよね。ありがとうございます。いや失礼いたしました。いいね、正体を表しちゃダメって。だんだん王子がこういう人なんだってことがねなんか見えてきましたね、はい、結構何やっても大丈夫だな、はい、ね、はい、じゃあ次行きましょうかね、はいはい、おこれ今日のに似てますね、はい、ほぼ近いです、ね、ほぼ近いですね、はいはい、これ、うん、何年か前のハロウィンですね、はい、帽子の、いや、ね、はい、帽子いいよね、はい、うん、いいですね。そう、重たいの、別に意外と軽いです。あ、そうなんですね、はい、いいな、いいな、ね、はい、じゃあ次行きましょうか、はい、お、はい、そうよ、ヤマトです、はい、もうね、これは何、王子の方、はい、共通です。あ、共通なんですね、はい、むちゃくちゃヤマトが好きで、こ、うん、ちらも本放送の時からハマってました。あ、はい、もう原点ですね、40年前もう50周年ですね、うん、そうそうそうよね、最初のね、はい、夜の時間帯の、ね、はい、やってた時、はい、夕方とかね、これ2019年の年賀状です、実は。あ、そうなんですね、はい、もうヤマト好きすぎて、はい、実はあの来月広島にヤマトミュージアムに行くんだ、行きます。なんとなん、はい、でも行くとさ、文化の方にあって同世代の人が多かったりするんだろうね、はい、そうですね、うん、いらっしゃいます結構、ね、そうですよね、はいはい、じゃあ次行きましょうか、はい、ドン、はい、はい、ゴジラです、はい、ゴジラが銀座でしょうかね、
銀座のビルの上ですね。まあそれはカメラの映えの関係で、向きが不思議な感じになってますけれども、はいはい、前からゴジラが迫ってきてて、そうですね、で、はい、こっちがうわーってなってるという状態ですけれども、本当にね、はい、向かい合っちゃったらお尻しか見えないからね。もうね、宇宙 SF でサッカー志望で巨大ロボットで怪獣愛好家ってこのね、はい、肩書きですよ。肩書き、はい、もうそれがこれにあなんか集約されてますね。はい、まあ、ますかね。そうですね、はい、やっぱり目の前からゴジラ様が迫ってきたとなったら、うん、やっぱりこう恐怖と憧れの内場になった表情でこう迎えるじゃないですか。ちゃんとしなきゃいけないですよね。失礼ですから、正しく反応しないと、はい、まあそうです。横に、まあ、幸せだよ。横に、まあ、彼女がいるわけだから、はい、なんとか守ってこう逃げなければと思いつつも、はいはいはい、目はもうゴジラ様に釘付けで、ね、ね、もう目屋さんのことなんか見ちゃいないみたいなね。はい、いや、まあ、手はちゃんとほら一応ね、それとはいるけどね。いや、何、役者やってたりとか、なんかそういうあれではないんですか？ないですね。ないんですけど、しばしばこう芝居をする羽目になる局面があるわけで。あとではね、でどっかのさ前世にそれやってたりとかしたんじゃないか。ここにはいないかもしれないけど、ね、そうですね。だから単独の前世である場合もあるし、あとですね、あの実はですね、私三国志オタクなんで、うんうんうん、あの三国志の、イベントで男性のコスプレイヤーって当時は足りなかったんですよ。なんかそのせいで、なんか引っ張り出されてよくわからないままになんか着せられて、で一応なんかね、そうそう、引っ張り出されて、ね、だからニアミスだよね、あの当時ね。そうそうそう、一緒になったことはないけど、まだ会ってない時に、その時は言えばね、馬長の感じ、うんうん、はい、あんたはあのひげが濃いから、馬長は濃いの、濃いです、剃らないとね、めちゃくちゃ濃いです。繋がっちゃいます。そうなんだ、かっこいい。あんたは馬長向きだと言われて、馬長誰だか知らないけどもやってみればと、あの川本喜八郎さんの人形劇三国志の馬長が、あのひげの剃り跡が青々としたイケメン美少女で、そのなんか衣装を着せられてよくわかんないけどってやってたんです。ここ青いやつだね。そうです、そうです。でその時私はなんか自分の本売りに行ってた、自分の切り絵はがき売りに行ってたみたいな状態で、ただその時はね、会ってなかったね。はい、そうなんですね。後になってそのコスプレ写真見せられて、なんだ馬長じゃんとか、あの時いたんだみたいな。だってさ、はい、やっぱりああいうコスプレの写真にしてもだし、はい、今のそのゴジラでキャーみたいなやつにしてもさ、はい、普通の人で普通の感性だったら、あんななんか驚いた演技とか、あと澄まして立ってられるとかいうのってさ、はい、あんまできないと思うから、できないというかですね、正しくないですよ、ね。うん、そうだね。あの USJ でね、進撃の巨人の、もう巨人がそこにいて、巨人に食われるっていうポーズが取れる、ちゃんとこうあるわけですよ。うんうんうん、舞台装置が。フォトスポットがあったんですけど。そこで、はい、だけど、我々は、うわ、食われるっていう、観光格好者、恐怖と絶望の表情で、表情するわけですけれども、はい、そこでね、食われるって言って、そうだよね、うん、はい、普通はやらないと思うよ。笑顔でピースとか、笑顔でピース、どういう状況だと、ね、今食われる時、今食われる時に笑顔でピース、どんだけの度胸なんだ、この人たち。なあ、私もさ、ね、USJ、アメリカ、はい、ユニバーサルスタジオのアメリカ行った時にさ、ね、はい、サメがいましたって言ってさ、はい、ね、ジョーズがあって、はい、みんなはこうやってるけど、さすがに私は、あーとか言うのをやるわけですよ。はいはい、最高です。正しい。そういう、なんかそのシチュエーションに合わせた、その態度ができるかできないかっていうのは、やっぱり普通か変人かの違いみたいなね。はいはいはい、で、ここは3人ともなんかね、はい、変人な同じ穴の虫な。変人というかね、こっちが本当ですよ。普通の人に対してね、あんたは何年役者をやってる、やってない。役者ないから。何年、人間としての演技してるんだみたいなね。はいはい。だからやっぱりこの世ってなんかある意味この役柄をやらされてるみたいな感じですよね。はい、だから前世はきっと、前世はそういうなんかこういう役柄やってたみたいな感じにもなるのかな。まあロールプレイングゲームのようなものなので、うん、ただじゃあだからといって今の人生を真剣に生きないかというと、うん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 、やっぱり今の人生のご縁も、うん、今の人生のこの体ももう一期一会なので、うん、やっぱりね、あの本当にこの時だけの期間限定なんですよね、うんうんうん、期間限定弱いので、めっちゃ弱いので、うんうんうん、はい、なんでね、せっかくの期間限定だったら、じゃあね、あの使い倒さないとねって、はい、そうよね、失礼ですよね、この条件で、はい、このタイミングで、はい、
ね、この自分なわけだから、はい、これで何ができるかみたいな感じを思いっきり遊ばなきゃみたいなね、はいはい、せっかくねそれができる今に生まれていてやらないはありえない。そうですね、はい、そんな感じです。もっとじゃあ私たちコスプレに走らなきゃみたいな、はい、もうこれからどんどん、はい、はいはい、じゃあそんな、はい、メイヤさんですが実はね、ちょっと営業宣伝もしなくちゃいけないですね、はい、占い師の写真が、はい、そうそうそう、はい、そう、それ言わないとね、うんうん、はい、終わっちゃうみたいな。そうですね、だってもうあと残りさ、はい、10分8分、あっという間ですね。あっという間ですよ、はい、はい、それ、セッション中の私ですね、はい、あまり変わんないっていう噂もあります。はい、もうなんかこのまんまでいてくれるとなんか話が早いかなみたいなね。はい、はい、じゃあ次がカードですね、はい、これね使ってる猫ちゃんのタロットなんですけど、ですね、はい、この間もこう、はい、テーブルの上にね並べていただいたりとかして、はい、ちょっとね手に入りにくいインディーズだったんですけど、そうね、素敵な絵柄ですもんね、はい、あの韓国の作家さんのインディーズなんですが、ね、あのインスタの方で、うん、あの多分探すと出てくるので、そこであのショップにつながって、いいですよ、メイヤさんが持ってるのでやってくださいみたいなね、はいはい、じゃあ次いきましょうかね。、はい、これはあの毎回あの行っているささめき市っていうあの日光のハーブ茶屋の、うんうん、ハーブショップ、これ後ろの図柄は何なんですか。これね、絵本作家さんが、はい、ふすまというか木戸、ね、押し入れの木戸なんですけど、うん、へー、かっこいい。そこにですね、うん、異世界の門みたいな感じで、うんうん、あの絵本作家さんがあのライブペインティングっていうのをイベントでやったんですよ、はいはいはい、だから実はですねこのゲートの、 あの上の方にほんの少しあのフクロウさんの目なんですけど、うんうんうん、あれそのね反対側にちょっと赤いのが見えると思います、うん、あれねあの私が下絵でやらせてもらった龍神さん、赤い龍神さんが実はいらっしゃるんですけど、うん、あのいろんな方が好きにこう塗った上にその作家さんがね、塗りつぶしてね、下の絵がかすかに生かされているんですよ、うん、はい、それを全部包括した異世界もしくは森のゲートのような感じで、はい、その前でこの場所いいな、メイヤさんがやるみたいなね、はい、そうなんです、なんかね店主が面白がってくれまして、はいはい、メイさんそこ行くって言ってくれたんで、はい、あ、ぜひぜひ異世界の門の前で怪しい占いを点でやらせていただきました。はい、じゃあそんなこんなが今後の、はい、予定があるということで、はい、はい、じゃあ、はい、出していただきましょうかね。はい、まずですねこれからのイベント、先ほどの、はい、ダーン、うん、この、ささめき市、うん、これが9月の15日の日曜日に、うん、10時から17時、はい、うん、に、日光のハーブ茶屋ソットボーチェ様、うん、でその次が、9月23日に、うん、にわにわフェスティバル2024という、うん、これねあの14時から23時までお酒ありの日光の霧降高原でのイベントです。すごいね、23時まで、はい、すごいね、もうね大変です、うん、すごいです、飲んだくれながら仕事、ね、もうね、もうね、うん、すごい、客がすごいです、お客さんのはっちゃけ方の方がすごいです。いいね、うん、でもさ、リラックスできて話聞けるっていうのは結構ね、はい、魂に響いたりするからね、ガチガチな状態で聞いててもね響かなかったりとかするのでね、はい、特にあの殿方が多いです、はい、であの普段ねやっぱりあのねちゃんとしてなきゃいけないから占いなんか知らないよっていう感じの方が結構本音を言ってくださる、そこで癒されてくれたらいいなと思います。で、あとですね、あの実はその次、はい、9月の28日の土曜日は、うん、あ、いけます？うん、はい、こんな感じですね、こちらですね。うん、はい、七海先生の、そうですよ、はい、やっていらっしゃる魔法の館に、魔法の館、はい、メイヤさん乱入みたいな、はい、はい、乱入させていただきます。はい。はい、でその次に今度は、10月の12日ですかね、12日、うん、はい、にあのピースの森マルシェという、うん、あの宇都宮の、うん、ベリー農園さんでやってるイベントに出させていただきます、うん、はい、はい、で鑑定料金は、はい、下に書いてある通り、はい、であの種目はそれ以外もいろいろと、じゃあここ置かせていただいていいですか、ね、はい、いいです、じゃあこれこのままでお願いします。10分で2000円、はい、で30分で5000円、はい、あ、私と同じような金額ですね、はい、そうなんですね、はい、15分で3000円、はい、イベント用のワンコインが500円、はい、それもあるのね、はい、5分で500円というメニューがあります。これ裏メニューなのでよかったらぜひお得で、はい、じゃあそんなこんなのご予定は全部インスタに上がるから、ね、はい、アップされてるということですので、はい、もし予定が分かっていきたいなという方は早めにねご予約いただいた方がいいと思うんですよ、はい、なので何時から何時みたいな形で、はい、お名前と言っていただいて、はい、楽しみですね。あのインスタの直メッセージでいただければ、うん、はい、と思います。思います。はい、はい、そんな感じでございます。はい、ありがとうございます。いやー、次々とね、はい、今後の展開もいろいろあるということですので、そちらもね、
その時王子はいないのかな、いつも一緒でいるんですね、はい、運転手兼、はい、運搬係兼、はい、兼コスプレは、コスプレもやる状況により、状況により、はい、なんで、はい、いいですね。じゃあさ、例えばさ、はい、なんか王子がコスプレ着てたら横で一緒に写真撮れるコーナーとか、はい、なんかそういうのあってもいいんじゃないの。でもいいですよね。いいね、いいね、スタッフとか言ってるありがとうございます。そうや、なんか普通の服着て横にいるんだったら、はい、ちょっと上着だけとかなんかちゃちゃっとさ、でもね、この格好結構ね、あの、うん、鉄板なので、はい、いいじゃん。なんであの10月のイベントはこの格好になります。狼になっちゃうかもしれません。そうですね、狼正体出ちゃうかもね、はい、満月を外すから、そんな、なんか占い会場でワオーとか吠えてるわけ、ええ、走り回ってたりとか、吠えられましても、首は抜けて、私の首輪を抜けて抜けて鎖引きずったまま、いいですね、ちょっとその光る杖とかもちょっと出していただいて、はい、杖でね、じゃあね、では、まあ、魔法の館はちょっとね狭いからあれかもしれない、はい、幸せになる魔法ということで、おかけさせていただきます。ここから間から出していただいて、あ、光が、はいはい、あら、おとなしくなってしまったかな、おとなしくなってしまった、ちょっと霊力が、はい、霊力が、あ、なってる、あ、なった、こんな感じで、いい感じで幸せにな、はい、じゃあそんな感じでイベントの場所でもね、はい、いろいろと、え、呪いじゃなくて祈りですかね、祝いですね、呪いと祝いは似ていますが、はい、呪いじゃないですよ皆さん、幸せにな、祈りを、ね、受け止めていただければという感じですかね、はい、はいはい、ということで、いやどうですか、あと1分ですよまあ早いですね、びっくりですね、はい、はい、いや素人あっという間に、はい、素人のクロックにはこんなに早いのかと、はい、いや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 、ね、新たな経験ね、はい、はい、いや今度じゃあ、はい、王子ピンで、ピンですか、ピンで王子のなんか変わったところ、頑張れ、まだちょっと仕込みがいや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 、いいと思いますよ、ですか、はい、ぜひなんか実は怪獣がとかね、実はね、あのね、終わんなくなりますね、50分いいですよ、はい、大丈夫ですよ、50分になったら番組終わるから、はい、なるほど、ね、はい、スタジオは続いてる、続いてるみたいなね、はい、はい、そんな感じで、ぐだぐだと、はい、ぜひぜひとやって参加していただければ、はい、10月11月とかもね空いてますので、よかったらねスケジュールにしていただいて、なんなら横で母のようにねメイヤさんがちょっとね横についていただいて、ニヤニヤと見物、そうですね、ぜひぜひそんな感じで来ていただければと思います。ということで今日はね、メイヤさんとね王子に前世は何なんだ、前世が分かったらどうなんだね、そしてその前世を生かしてどうしていくんだみたいな感じのねお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあ、リリースは2週間後になってますので、はい、今日も一つリリースされてますので、ぜひまた見てください、はい、ということでありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。